ラー油ちょっと垂らすとね。どうも、無限酒飲みです。はい、ということでですね、今回、なんとですね、そうめんでございます。しかもですね、今回のそうめんね、無限にいけます。で、今回はですね、無限そうめん、これがですね、もう本当にね、ずるずる食える。夏のランチとかにも絶対にやってほしいって無限そうめんです。味付け的には塩味と出汁の効いたものになるんですけども、そして冷やして食べる塩味のあえそうめんでございます。ということで、今回はその無限そうめんを無限酒飲みが無限に作っていきます。リュウジのバズレシピ。はい、なんと今回用意するものそうめん。いや、僕もイボの糸をよく使う。イボの糸うまいよね。イボの糸がなければそうめん買ってもいいですけど、ここで一つ注意点があるんですけども、そうめんは一番安いやつは買わないでください。平均値ぐらいの値段のそうめんにしてください。明らかに安すぎるそうめんは、あまりこういうこと言いたくないんですけども、ちょっとやっぱ味落ちますね。喉越しとかできれば手延べのとかの方が美味しいです。はい、で卵1個、そしてニンニクが1かけ、まあこれ半分ぐらい使いますね。なんとこれだけ。あとはね、調味料、調味料は概要欄で確認できますので、概要欄で確認できます。ではですね、今回作るのは無限そうめんですので、無限そうめん作る上で何が大事かっていうところですね。やっぱりね、無限っていうキーワード、まあ、僕よく使うワードなんですけど、無限の料理を作るためには無限を理解しなければいけないです。無限に食べれるそうめんに対抗してですね、無限に飲めるドリンクを私考えましたので、それを今からね、紹介させていただきたいと思います。こちらです。これが私が思う無限に飲めるドリンクでございます。名付けて無限酒です。はい、飲んできます。輪廻転生とはこのことでございます。ということはよくわかんないんですけども、やっていきたいと思います。まずですね、タレを作っていきます。もう無限ダレでございます。ここに、白だしをね、大さじ1と小さじ2杯、大さじ1と小さじ2杯、これね、ヤマサのやつですね。ヤマサでなければ 100ml あたり食塩が 10g 前後のものを用意してください。はい、じゃなければ増えたら増えた分だけ、減ったら減った分だけ、足してくださいね、これね。お砂糖ですね。お砂糖がね、ちょっとね、甘みがついた方が美味しいんで、小さじ3分の1ね、3分の1ちょっと入れます。はい、そしてここにごま油です。もう、ね、ごま油を入れておけばもう勝利が確定しております。はい、だからね、美味しいものをね、作るためにはね、美味しいものを入れることが大事です。で、ここにお水もね、ちょっと入れます。お水ね、大さじ1半入れますので、まず大さじ1。なんでこれ入れるかっていうとね、このままだとね、ちょっとね、タレが濃すぎるんですね。なので、お水を入れます。そしてここにアロスネンネックです。ちっちゃめなんで3分の2ぐらい入れます。だいたいグラムにするとね、2グラムぐらい混ぜる。このタレ無限だれです。マジでうまい。これは混ぜたら冷やしておきます。まあ、もしね、面倒くさい方は食べる器にね、そのままこれ入れてもらって、あえればそのまま食べられますんで、はい、本来は器に入れていいものです。じゃあですね、卵黄も用意していきます。これ卵黄っていうのは、最後に、そうめんの上に乗っける卵黄ですね。そうめん茹でるだけで完成なんでね。で、卵なんですけども、今回ね、卵白はね、別料理にしていきます。こういうマグカップかなんか入れてくださいね、これね。はい、そして卵黄は別の容器に入れます。簡単に作っていきたいと思います。これね、小さじ2杯入れましょうか。もしね、しょっぱいのが好きだったらもうちょっと入れてもいいですよ。はい、大体小さじ2杯ですね。で、ここにお水、大体 90cc ぐらいですね、入れます。はい、で、これでレンチンです。電子レンジ可能なスープカップにしてくださいね。はい、大体1分20秒ぐらいでいいかな。はい、浮き雲白だしスープですね。これちょっと散らしてあげると、ほらね、すぐスープになっちゃうんですよ。これ白だしある方はね、絶対やった方がいいです。はい、じゃあ、そうめんの茹でる工程に行きたいと思います。はい、じゃあですね、そうめん茹でていきます。沸騰したたっぷりのお湯、はい、
こんな感じですね。これからね、暑くなってくるんで、もうその時にね、そうめんレシピはね、いくらあってもいいです。もうそうめんばっか食いたい。で、このお湯でね、1分半茹でていきます。まあこれはね、表示通りに茹でていただいて構いませんので、はい、じゃあこれザルにあけていきます。はい、で、おそうめんね、キンキンに冷やしました。冷やして、そのままだとすっごい水滴ってるんですよ。これが液に混ざるとですね、味が薄まっちゃうんですよ。だからちょっと絞ってください。はい、そしたらこちらのね、塩だれに入れていきます。こんな感じですね。で、ここにあえてあげる。もうほぼ完成です。これ盛り付けです。ちょっとラーメンっぽい深皿を用意しました。で、ここに、トッピングを施しておきます。小ネギですね。パラパラパラ。他に具がないので、で、もしね、具が欲しい場合はなんか一緒に豚バラを茹でたりとか、ツナ缶をちょっと添えたりとか、サラダチキンをね、ちょっとちぎって入れるとかしていただいてもいいので、今回はちょっとプレーンでいきます。はい、で、ここに、そしていりごまです。まあ、あればね、いりごま入れてください。こうひねりながら入れた方が、あの香りが立ちますんで。おー、うまそうだね、これは。まあこれはお好みなんですけども、ラー油ちょっと垂らすとね、彩りも綺麗ですし。はい、じゃあこちらで練習は完成です。それではいただきていただきたいと思います。いただきます。いただきますよ。じゃあ、いただきます。黄身の絡まった方がいいですね。うまっ、これ。白だしとごま油ってなんでこんな相性いいのかね。そこに味噌汁を加えることによって、冷たいそうめんなのに最高にパンチが効いてて美味しい。これ酒にも合うわ、これ。そして余った卵白をね、使用したこの浮き雲スープ和風バージョン。うわ、これもうまいな。まあね、こうやってるとね、卵白がグッとして食べられるんですよ。もしあれだったらね、スープの方でごま油とかね、ちょっと垂らしていただいてすごく美味しいと思う。卵スープね。そしてここで味変カムジェネーションいきたいと思います。私はね、レモンとブラックペッパー、あのね、酸味、これわざとつけてないんで酸味合うと思います。レモン汁で、そこにちょっとのこう辛みね。これうまい。この味変は絶対やった方がいいと思う。そして、キャバップします。お疲れ様でーす。キャバーイ。いただきます。うまっ。毎回これで食いたい。そうめん茹でて、めんつゆで食うくらいしか正直ないから、こうやって別の調理法出してくれるのはありがたい。いやマジ、最高でした。そうめんの魔術師ということで、今日の塩油そうめんどうだったかな。明日から食べちゃいたいくらいの白もんでしたね。ということで皆さん、バイバーイ。器が1個でね、つゆのあれを出さないと。まあ、なんなら俺ボウルでやってたけど、この丼で混ぜればよかった。そのくらい簡単でございます。すごい。まあ卵もあるからギリギリにもいける。そうね、あの、この卵白スープもない。ああ、そっちも卵白スープもない。いやマジ、最高でした。そうめんの魔術師。はい、そうめんの魔術師、酒の魔術師です。どうさした。